ちら現場のちょめすけです。今日はとってもいい天気でですね、すごく気持ちがいいです。久々の三角さんの運転ですけど、マニュアル車だからできるかなと思って心配してたんですけどね、何回か試運転させてもらって、なんとか勘を取り戻してきたって感じですかね。でも本当にいい天気で、青空も綺麗ですよ。すごく綺麗っていうか、もうカメラが上向いちゃって空向いちゃってますね、これ。いやでもしかしいい天気すぎて革ジャン暑くて脱いじゃいました。しかし嬉しさのあまりの表現をですね、写真に収めてみたんで、ちょっと見てもらいたいんですけども、こんな感じになってます。Next time. Night drive.